お話し会計さんお願いします。こんばんは。こんばんは。トウモロコシ集めながら見てますわ。ウケる。こんばんは。明日ね、明日スタジオ公演でございます。ぜひ見ててくださいな。しみさらの生誕祭です。立派な高校生なんだよね。立派な高校生なんだよね。なんか寒暖差すごいよね最近。めちゃめちゃフェニサータカ、ありがとう。え、なんかいると思ったらなんかいたわ。高校生です。ダメだ、ディズニーだ。嘘、めちゃめちゃクリスマスっつってる。これいや高校生でございます。なりくり、まだまだ全然夏、全然夏なんだよな。全然何もなかった。テンション高い、全然普通、特に何もなかった。現在に高2の高校生の同級生も増えたね。でめちゃめちゃコスプレしてないね最近。いやあるんだけどね。なかなかする時が。大型めちゃめちゃ大型出してる。本当に大型なんだよね。大型すぎる。最近どこにも行ってない。本当にボーリングだよ。あれが一番行ったとこ。ボーリングだな。え、ボール後ろに投げたのはボケですか？いや、あれは違う。本当にあれは自分でもびっくりした。自分でもびっくりしたけん。あれは本当に。なんか問題出そうか。問題出されても私答えられる自信ないけどね。答えられる自信はないけどね。仕事頑張れ、こんばんは。ありがとう。後ろに投げた、こう振りかぶるじゃん。そしたらボールが手から離れて手から離れてコロコロって後ろに転がってったっていう。なんかすごいことをやったよね。いや、あれは正直自分でもびっくりした。あれは本当に自分でもすごいびっくりしたよね。まさか自分の手から離れていくとは思わなかった。なんだっけ、意味が分かると怖い話だっけ。そう、意味が分かると怖い話最近見てないな。ボーリングのスコア30何本だった。36、7、4。そこら辺だった気がするな。こんばんは。ぶつからないで。マネージャーさんに一生いじられてたよねその後。反抗期、ボールが反抗期。まさか手から、そう、マジでそう、ボールが生きてた。こんばんは。低すぎやろ。低すぎないよ。自分でも思った、やばいなって思った。ボーリングめっちゃ久しぶり。みんなよりは久しぶりじゃないかもしれないけど、めちゃめちゃ久しぶりだった。5、6年ぶりとかだったかな。メンバーいるんよね。え、そうなんよ。私より低いメンバーめちゃめちゃいるって言ったらあれだな。いるんだよ。
5、6年前とか言ったけど確実な発言じゃないね。あれダンスで首位打者それはそう。ボーリングはね、なかなか行かないよ。家族で行ってたには行ってたけど行かなくなるもんね。いや結構ねやってるじゃん、やってるんだよ。ボーリング自体経験回数は 1,2 回とかじゃなくて 3,4,5 ぐらいやってるはずなんだよ。やってるんだけどその時は溝を塞いだ状態でやってたの。ずっとガーター絶対なりませんよっていうやつを やってやってた。ずっとやってたから、その溝割りに慣れてない溝割りに慣れてないよね。滑り台使って、滑り台は使ったことないと思う。ちょっと記憶にないだけかもしれない。いやあれね、レーン希望はそもそも多分ルール的にはなしだったんじゃないかなとは思ったけど、ありだったのかな。あれあったとしても私つけないと思うけどね私も多分つけなかった。そう、ボイシーレーン邪魔すんで、邪魔すんなら帰ってイベント前練習しなかった、行きたかったけど行く時がなかった。久しぶりか。そういうことだ。だからそう、あのね、そう、水割りに慣れてなかった。まあでも頑張ったでも頑張った方だと思ってる。急の吉本新喜劇、いやね、邪魔すんで言われたら邪魔すんなら帰ってじゃじゃろうて。顔と名前そろそろ、いや3期生に会う機会がマジでない、ほん本当にないの。合わない、ほんまに合わなすぎて覚えるも何もって感じだった。全然ボールの重さはなんぼだったっけ。あれスタジオメンバーは優勝したのはアイコジだった。タム出てた、それはマジモン水泳でまたね、あったらいいな。何位だったっけ5位ぐらいじゃなかったっけ。5位ぐらいだったはず。タカちゃんおろすおろめし、いやね、有名だよ、有名有名。5秒だけかい。こんばんは。え、ほんまにそれはそうだと思う。3期も私誰状態だよ絶対。ツアーも別だしね。そうなんだよね、別だから。こんばんは。がっつり出てた、マジでがっつり出てた、ほんまに出てたじゃバカ見ないんだけど。マジ矢印でもあるって知ってた。それはちょっと知らないな。いや私そう、社会勉強したいなって思ってるんだけど、社会マジで歴史、そう歴史やりたいなと思ってるけど全然できない。手柄見せが届いた、届きました。そう、ありがとうございますって向こうにある以上。メッセージカード。あ、出て。じゃーん。ありがとうございます。以上。すごいこれ。すごい。すごいねこれ。そう、めっちゃすごい。よう作ったね、ありがとうございます本当に。え、見たいめっちゃ見たい。タムありがとうございます。リッチアイドルプロデュース目指してるよ、タムちゃんマジで。
TVer でまだ見れるかも。多分のガッツリの画像送りましょうか。あ、お願い送って自分で書いたね、文字で見た、ありがとうございますかわちいこれ。そう、新衣装の新制服か、新制服のやつかわいい、ありがとうございます。すがり中を見せるわけにはいかないので見せないけどかわちいこれ、いつもかわいいよ、毎年かわいいもんだって毎年かわいいもん、ありがとうございます。横断幕もね届いたよ、横断幕も届いたけど、あのでかすぎてちょっとどこに置こうかなってなってるけど、トウカさんね、そう私行ってないのトウカさん行けてないの、行こうと思ったんだけど行けなかったな。横断幕かわいいよねあれ。ウニさん、リンボさん、ありがとう。本当に出てるんだ。タムタム見たい、タムタム見たい。こちらもこちらもねおりますので。斬新な感じだよね。そう、めちゃめちゃ斬新。めっちゃ可愛いクマちゃん。いいねタム。マジ？ちょっと見る。ちょっと見たいな。TVer で？TVer で出てる？マジ？ちょっと後で調べるわ。ちょっと調べるね。NMB の NMB さんで検索すると出てくるか。配信見てね最近配信見てね、エモストで番組了解、ちょっと後で調べてみるわ、ちょっと見て、見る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 、めっちゃ見る。あ、本当にまだ余裕ある、たらいけるいけるいける、調べてみよう。テレビに出たらしいよ、すごい。ラーメンのとこね、オッケーラーメンのとこな、そうね、今日何の話しようかなと思って考えたんだけど急に真面目な話で、最近アニメをまた見始めたの、大和大学とはびっくり。それはそう、いや本当にそう、タムと NMB が絡むと私は思ってなかった。えダンスしてるのは私 TikTok で、 TikTok 見てるのタムのタムの TikTok 見てるから、あダンスすごい変わってないなっていうのは見てる、ちょくちょく。何アニメ、あのね、溜まってたアニメをとりあえず全部見終わってしまおうと思って、あの続きから全部見てたんだけど、参りました入間くんだったりとか、影の実力者になりたくてとか、今ちょっと僕のヒロアカをちょっと最後まで頑張って見てるんだけど、推しの子見たい、推しの子すごい見たい。鬼滅もそう、鬼滅は見てる、鬼滅はね家族と見てるの、あれいつも毎週火曜日かな、家族と一緒に見てます。え、それなメンバーめっちゃ推しの子見てるよね、すごい見たいすごい見たいけど見れてない、推しの子はだってだってだって踊れない踊れない踊れない、いや鬼滅系なんだろうなってことはなんとなく分かってる、その1話がすごいめちゃめちゃ濃いのはなんとなく風の噂で聞いてる、ネットフリックスで見てる、私ネットフリで見てます。
田中里沙で好きなシーンある？どこだろう。いやでもあのね、無一郎の過去のあのお兄さんの一言は好きよ私。雄一郎くんの、そうブーストね、ブースト私最初途中まで見てるの、途中まで見てるんだけどなかなかその先に進めてないから痛い。スキップドローハーは知らないな、それ誰それ、教えて、メールで教えて、あいよーもかしろ。さっきのりさこといつは鬼滅の時間でキャーキャー言ってた、おけるかわいい。足の子どこで見れるの、ネットフリないんかな。クマベアに気見てる、クマベアちょっと漫画終えてない、今何巻まで持ってたっけ、そもそもそこからだな。めちゃくちゃ好きそうよな、なんか好きらしいよね、いちごちゃん鬼滅。映画見に行ったりしないの、なかなか映画見に行くことはあんまりないかも。なんかあれだよ、あの今後また配信されるしいっかみたいな考えの家族だから見に行かないの。一応80分もあるのそれはちょっとびっくりなんだけど、80分もあるのマジすごっ濃いな、それはちょっと濃いわ。あおお18歳か、じゃあ見れる見れる見れる、なっか映画じゃん1時間超えのアニメとか、はあそんなすごいね。地獄楽読み方合ってるか分からん。あそっか、映画館で放送されたのか1話って。推しの子ってね、なんかさアイドルの話だけど内容結構あれだよね、やばいよね。そっか、だからか、だからそんなに長いんだな、そりゃ納得だわ。長いねめちゃめちゃ長いな。あ泣かせに来る系アニメ、マジマジそっち系か、なるほどね、オッケーオッケー。あ転生ものなの初耳なんだけど、転生なんだあれ、転生多いなやっぱり。なんだっけあれ、なんかも見たいんだよな、ちょっと覚えてない今日何食べた、好きな本は推しの子じゃねえか、今日はお肉。第1話で泣く、マジ第1話から泣いちゃうマジでそれはちょっと見なきゃだな、何も情報入れずに見たらあれちょっとねびっくりすると思う。こんばんは、聞かれてものなりくらり、私のこの歌にハマってるよねあれね、めっちゃバズってるよね今、フリーもできたぐらいだもんね めちゃめちゃバズってる。転生転生、対照的にほのぼの系で好き、なるほど。1話で原作1巻丸ごとやった感じ、すごそれはすごい。こんばんは、天すらな。遊びに行くならどこに行くの、天国大魔教はこの漫画です、1位になったことあるし、へえなるほど。あの TikTok でめちゃめちゃバズってるからめっちゃ知ってる、めっちゃ覚えてる、
こっちも知ってる、こっちのこっちの振り。転生するなら何になりたい？何になる？何になる？魔法使いたい。ファンタジー。テスラ好きなの？テスラ大好きよ。テスラ大好きよ私。アニメ勢めちゃめちゃアニメ勢。1話にまとめて正解な気がする。強いなそれは。推しの子今7話なんだ。マジ？テスラは本当に間違いないと思う。誰が見てもおもろいあれ、マジで。取り扱いじゃないな。取り扱い、魔法使いで取り扱いってなんかかっこよくないじゃん。よくわからんじゃん。でも魔法使いで取り扱えてって使い魔じゃん、ほんまに。可愛すぎクライシスもおすすめですよ。可愛すぎクライシスは知らんな。なんやそれ。無双したい、わかる。めっちゃわかる。無双したい、すごい最強になりたい。私あれも見たいんだよね。ちょっと名前、題名が出てこない。あのなんだっけ。名前出てこないな。なんだっけ。出てこないわ。うわ出てこない。魔法少女じゃないわ。魔法少女サイトだっけ、あれだっけ、魔法少女サイトだっけ。合ってるっけ、魔法少女サイトだっけ、名前合ってるっけ。これは見たいよ。見ないの。新海誠さんの映画はあのね、見たい、すごい見たい、あのすごい見たい。めっちゃ見たいの。めっちゃ見たいんだけど見れてないのよね。第10回異界魔法が使えるといいね。わーいいな。東京ミュウミュウかと思った。私それ知らんな、それは見たことない。なんか知ってる、なんか魔法少女サイトっていうやつ。古くなかった、星古くなかったんだけど合ってるこれ。結構前だったかな。スズメの戸締まり見てないんだよね。見たい、すごく見たいから DVD が欲しいけどもなかなか買えてない。マジで DVD で出てるかどうかすら分かんないけど、まだ出てないだろうな。見たいな。結構前よねこれ、魔法少女サイト。そう、確か結構前だったはず。すごく見たい。天気の子と君の名は見た。あれはもう何回も見て何回も泣いてきた。天気の子も君の名もめっちゃ泣いた。どっちもね泣けるよあれは。あの天気の子はあのね、女の子連れ戻す、ちょっとめっちゃネタバレになるわ、ダメだわ。ダメだわ、めっちゃネタバレになる。宇宙人が地球に来て猫の可愛さに困惑するアニメ。何それ面白い。何それ、すごく面白い。転生物が多すぎる、それは間違いない。すごい、めっちゃすごいよ今。めっちゃあるよね転生物。タイトルに騙されるやつ、そう、窓まぎみたいな感じ。窓マギも見てないんだけどね、見たい。泣けるあれは。もういいか。もういいかネタバレ、もういいか。もういいか。こんばんは。マジ刺さらなかった、マジマジで。あ、天気の子は天気の子はあの女の子助けるために主人公の男の子が廃ビルじゃないな、廃ビルらしきさ建物に入って、なんか
大人2人とかなんか やるじゃん、ごちゃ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 わちゃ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 やるシーンで私は泣いた。あそこで泣いたそこって思うかもしれんけど私はあそこで泣いた。結構終盤だったはず。君の名はもう名シーンだよ。あそこだよね、あの名前をやっとお互いあえて名前を書くとこだよね。あそこだよね。そこは泣けるよあそこは泣けるよ。スズメ見てないんだよね。見たい見たいよ。今から晴れるよ秒速5センチメートル見てない。どっちも見たことない。見て見てマジで見たい。見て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 君の名に天気の子は見てみて。あれも見たいの、秒速5センチメートルも見たいんだけど、あれも見たいな。私なんだっけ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 あれなんだっけ、新海誠さんじゃないかったはず。あのそばかすの姫かそばかすの姫も見たい誰も見たことないんだよ。こんばんは。琴の葉の庭も見たい。てか新海誠さんの映画大体見たいんだけど、君の名はと天気の子しかまだ見てない。新海誠さん見てみてマジ。ユーネクスト見れるマジ。うわ見たいな、ちょっと見たいな。そばかすの姫です。明日どこ行ったら渋谷でマジで楽しみ。5時間かけて気をつけてあれな、口上酒いいよね。口上酒すごいな、すごいよねあれ。元ジブリの人だっけ多分。細田守さん、竜とそばかすの姫めっちゃ見たい、めっちゃ見たいめっちゃ見たい、めっちゃ見たいけど見てない。すごい見たい、 DVD が欲しい。サマーウォーズの人、サマーウォーズの人か。サマーウォーズもいいよねサマーウォーズも大好きなんよ。マプラなら見れる。ちょっと今からでも加入しようかなって口上酒あれコンプラかあれ地味にコンプラか。アマプラ、アマプラか。やっぱりアマプラだよな。アマプラちょっと今からでも。曲はすごかった。どんな曲だっけあれ。曲すごいよね、そばかすの姫。よろしくお願いします。パチッ。ツイッターに送った。もうありがとうございます本当に。ジブリね、あれゲド戦記、ゲド戦記じゃねえ、ゲド戦記だっけ。あ、合ってる。あれは見てない。おまあまあ、アマプラはねいいよね。アマプラちょっと今からでも加入せ、加入し、あ加入、加入しようかな。ゲド戦記はあかん。ゲド戦記見たいあれ、あれ見れてないの。あれ、え、ジブリであれ見てない。あれは見てない。途中まで見たんだよ、途中まで見たんだけどそこから見れてないんだよ。アマプラ入ってない、入ってない、入ってない。ゲド戦記って言った時幼女戦記が出てきた。似てるな。似てないか。幼女戦記は見たことない。こんばんは。意味わからんと思うよ。それはそうだと思う。そう、見たい見たいって言ってるのになかなか見ないの。見ない見てないのよね結局のところ。 U-NEXT で見れる。マジちょっと見たいあ、天空の城ラピュタはママがめちゃめちゃ好き
まあまあ第一番好きだったはず、天空の城のラピュタが。ちょっと見たい。ちょっとアマプラが忙しいよマジで。ちょっとアマプラさんに今からでも加入しようかな。アマプラさんに。ラピュタ、ナウシカ、トトロ、この辺りの神、間違いない、間違いないです。それはどれも名作。何気にあの思い出のマーニーも好きだったりするよ。ちょっと内容は分からんなーって思うとこも多々あるけどね。あれ消化しきれなくなるよ本当にね。いやマジきっかけとタイミングが。いろいろと便利。 U-NEXT、 おーなるほど。とりあえずアマプラに風の谷の、あ私になってる。確かいいよな。3分じゃねえわ、何分だっけ、時間をやるんだっけ、あれ4分だっけ。続きを映画化してほしい。わかるわかるわかる、すっごい続きみたいよねあれ。すっごい続きみたい。雑誌も読めれば天才です。3分か、3分、あのあれムスカ大佐が何分だけ時間をやるっつったんだっけと思って、3分で用意しな。タマさんチャックありがとう。マーニーはね妹がめちゃめちゃ見てた。あと思い出ポロポロもめっちゃ見てた妹。でも私が一番好きなのはやっぱり平成たぬき合戦ポッポコなんだよ。めちゃめちゃねあれがすごい好き。すごい意外だと思われがちだけどあれがすごい好き。そうちゃんさん、あ目玉さんか、ありがとう、ありがとう。カップヌードルできるね。いやそれはそう、全部私やんけ。もののけ姫もいいよね、めちゃめちゃいいんだよ。アマプラダーもおすすめマジ。ちょっととりあえず、え紅の豚私見たことないんだよね。見たことないんだよね。飛べない豚、ただの豚だっけ。見たことないんだよね。あれも見たことない。魔女の宅急便もいいよね、いいよあれ。なんかジジと話せなくなったには諸説あるみたいな。有名どころ抑えた方がいいよ。リゼロも途中まで見たけど見てないだ。マジもリゼロも、え実は有名どころあんまり見てないんだよ。え本当にそう、有名ところじゃなくてマイナーな部分しか見てないのアニメ。でヴァンパイア騎士とか、あの神々のいたずらとか、本当にマイナー部分、マイナーなやつしか見てない。自分でもすごいなんだって思うけど、あっちの方がめっちゃ好きなんだよね。仮暮らしいいよね。私じゃん、私か。で小人になってみたい。そいやさーじゃんじゃんじゃらん。オウムの群れは実写絶対怖いよあれ。怖くないわけがない。ポッポコはね面白いよねあれ。ムスカが落下するのが細かい、おもろい。ポッポコナビにされるやつだっけ、それだっけ。なんかタヌキがすごい、タヌキ目線の物語アリエっていいよね。全部私かい。千と千尋もいいよねあれね。あれの舞台はすごかった。ラストの悲しさがすごい、それは間違いない、本当にそう。チートすぎ。明日かはね、あれダメだよ。かっこいいもんだって。あれはダメだよね。すごいモテてるもん、いろんな人に。あれやばいよね明日か。モテ声半端じゃない気がする。ポンポコいい、ポンポコマジで面白い。男のロマンよ、男のロマンなの。暗いでも見たことない。見たことない。
ジブリの曲も好き。わかる。ジブリの曲いいよね。ウープの曲聴きまくってる。マジでポンポコいいよ。エキドナコース似合いそう。エキドナちゃん、エキドナって誰だっけ。こんばんは。異世界カルテットに出てくる作品面白い。見たい、すごい見たい、見たいけど見てない、見てない、あー見てないな、見てないよ。リゼロね、リゼロ今途中まで見てる。全部大体途中まで見てるんだよ。途中まで見てるんだけどそこから先見えてない。とんでもスキルで異世界放浪飯やと思ったら流作だったよ。マジ異世界多いな。やっぱりヒロカとかメジャーところも抑えてるよ。それは確かにそう。イルマくんもそうか。ヒロアカとか呪術廻戦、鬼滅、東京リベンジャーズとか見てるんだよな。幸せになってよかった、間違いないそれはそう、本当にそう。マジでそれな。ハルかっこいい。ハルもかっこいいよハルも、ハルも泣けるよあれ。ハル、ハルさあのいいよね。伏線じゃないけどさ、その物語を全部見た後にもう一回見ることで分かることがあるっていいよね。え、ジブリ見れるの羨ま、それは羨ましい。みんなで見るアニメ決めて感想会するように見るんやない。それは見る、私も見るわ。それはさすがに何見る今週のショールーム、次配信、次いつやるかな。次の配信まででみんなで見る。それしか言葉出ません。マジいいね、男のロマン。ありがとうございました。こちらこそありがとう。日曜日大人になってみるとすごかった。え、かぐや姫ね、見たことない全部見たことない、見たことない。エキドナちゃん、リゼロか。リゼロ見てないけど、エキドナちょっとあれだな、コスプレしたいな。コスプレしたいけど知識がねえな。ハウルもナウシカももののけも全部いい。私にとってアニメとは、なんだろう私にとってアニメとは、なんだろう、日本の誇り絶対そうじゃない。いやすごいよね、日本のアニメって。見るたびに新発見がある。わかる。何どうする、見るやつ、何するみんなが見てないやつってなんだ。エキドナとかほぼ何星になってる。みんながしてて可愛いキャラがいいな。鬼滅鬼滅みんな見てるかな。私殺戮の天使のさ、あのちょっと待って、名前が出てこない。レイか、レイチェルか、レイチェルのコスプレしたいすごいレイチェルのコスプレがしたい。日本の誇りです。耳を澄ませばもいい、わかる。あれも好き。文化よな。いや、マジでそう、日本のアニメは文化です。天国大魔境は見たことないから見たい。エッシーの誇りです。あ、ありがとうございます嬉しいね。どうしようね、何見る、みんなでみんなで何見ようか。私も見たことがないやついいよね。どうする、オットタクシーとか見たことある、みんな。オットタクシー、推しの子やろ。推しの子、それはそう。でも推しの子まだ8話でしょ多分。サブからじゃなくてメイン、いや間違いねえ違いねえ。レイチェルはやってみたい。プリキュアにしとく、笑うけどプリキュアでもね、プリキュア面白いけどね。リサコがサクちゃんダンスやばいです言ってた。マジでリサコちゃんサチ、あよ、あんな合ってるかな、わかんない。サ、あ、合ってる、わかんない。嬉しい。何がやばいや
がやばい。慶応見たことないな。ゲーム最前から見守ってるね、ありがとうございます。見ててください。結構えぐない、結構やばいらしいね。オートタクシー見たい。オートタクシー見てない。お邪魔女でしょ。お邪魔女見たい。ちょっと待ってお邪魔女ドレミッシュめっちゃ見たい。見てたけど見たい。あれオットタクシー見たい全部じゃねえ、全部なんですよ。全部見たい、全部見たいけど。世界最高の暗殺戦、世界記録に転生するのシーズン2みたいで間違いない。それも本当に見たい。私はあれも好きだ。ノーゲームノーライフのアニメ続き出てくんないかなって思ってる。ノーゲームノーライフ見たい全部見たい。ウォッチザロックはね見たことないな。てかその軽音とかさ、ウォッチザロックとか、ウォッチザロックもなんかあの音楽系のアニメは本当に見たことない。うわー感がすごい。そんななのか。え、伏線回収系好きなんだよね。面白い。コピーロー音つかないとマジでそれな、やることが追いつかねえよ。ノーゲームノーライフ本当に見たい痛いな死ぬ、痛いな、痛いよ。どうしようね。フリーで見れるようになった。それな、続きが見たいなとか言って、続きが見たいなとか言って、アンケート取る？どうする？どうす、どうする？どうしようね。シミサラってコールなんですか？え、シミサラってコールなんだろう。サラちゃんなのかな。でもあざんだシミサラなんだよね。ニックネームはシミサラなんだよ。シミサラって言いにくいもんね。サラちゃん、サラちゃん、サラちゃんだな。多分サラちゃんだろうな。多分。多分ね。確証はないけど、多分そうかな。多分ね。そう、昔はニックネームもサラちゃんだったから、多分サラちゃんかなっていう。推しの子は見たいな。推しの子は見たいでしょでもね、その私が見たいってなったら全部メジャーなものになるだよね。大体みんな多分見たことあるでしょってやつ。あの週末のワルキューレってアニメ出てたりする？200話以上やばい。お邪魔女だりは見はやばいですね。足の頃はサラちゃん、サラちゃんかな多分。画像送って、ああありがとうございます。賢者の魔物の続きとおばらの映画を早く見たい。わかる、すごいわかる。え、多分ねみんな知らないんだけど、映画の話の派生でいくと落第魔女っていう映画がねやってたんだよ。あれすごい見たいすごい見たかった。落第魔女の小説好きなんだよな。めっちゃ欲しい小説、めっちゃ欲しいけど、どこに売ってるのか分かんない。落第魔女っていうね小説があったんですよ。すごく見たいの。見てない。どこにあるか売ってるか分かんないから、探してもないから、探してもどこにもないから書いてない。そう、週末のワルキューレも見たいんだよね。アニメとして漫画は持ってるんだけど、アニメとして見たいの。推しの子週末はまあちょっとね。あと何行こう。映画見たマジ、うわー見たいな、見たかったな落第魔女はあれ面白い。本当に小説欲しい。あれは欲しい。ちょっと買いたいな。
ね、欲しいシリーズでいくと私スニーカーもねスニーカーもね欲しいんだよ。全く関係ないけど実写、いや実写じゃなかった、アニメだったはず。ダルク大魔女は実写じゃない。スラムダンク見たことないな。あのアヒルの空なら漫画で読んだことがあるんだよマジでわがままだって。欲しいみたいなオンパレードです。スニーカーはバカ、マジで欲しい、マジで欲しい。あのね雨降ったじゃん最近。雨降って今持ってるスニーカーで行ったんだけど、うっそのそこに穴が開いててもう水浸しよね、なんかやばいやばいと思いながら思ってた。だから買わなきゃなと思って。アニメ実写大にすると大体外れ、それは間違いないです、それは間違いない。行きの時点でもうアウトだった、もうダメだったもうやばかったね、やばかっただからあのちょっと軽いスニーカーあるじゃん、軽いスニーカーを買おうかなって思ってるえマジで買う、マジで欲しいマジで欲しいな。え、使い込んでるね、本当にそう、マジで穴開いてたね、足そこに、びっくりしたもん。マジで買わなきゃな、軽めのやつ。ボススネカ顔大事、誰を誰にしてほしい。鬼滅の実写か鬼滅の実写か、ちょっどうする。私のとかスニーカーとかあるよね、あれも欲しい欲しいものだらけど、男性のスニーカーはまた今度でもいいかなって思ってる。とりあえず今見たいのは推しのことを週末と、ね、欲を言えばブンストなんだよね、欲を言えばブンスト。靴のサイズは23から 23.5 かな、24だとちょっとでかいかもしれない。また台風発生してるからそれは間違いない。23でぴったりなん、多分ね、23でぴったりだな。イヤマックスさんだからよかった。見てない。ラクダイマージュシリーズプレイしたらやばい。あ、めっちゃ読むじゃん。待って。マジで？マジ？めっちゃ欲しい。サコです。とりあえず次までに推しの子見よう、みんな。ちょっと1話が80本あるらしいけど、次までにとは言わんわ。次の次までにだわ、次の次までに見てこよう推しの子をね、ちょっとみんなで見ましょう。見てる方はお楽しみにという私の感想をお楽しみにということで、寝て、それは寝て寝るは寝て、次がいつかによる。次いつかな、いつだろうな、でもね明日じゃないの、明日はない、明後日かその次か。スニーカーは黒だな、私大体黒履いてる。明後日かし明後日かに多分やるかな、なんわかんない、ちょっと待って、まだ全然予定だけど。じゃあ24分だから、あーなるほどね、明日はさすがに私も無理だ公演があるからさすがに無理だから、だから明後日かその次かその次かぐらいだと思うの、多分やるとしても。まあ一番確率的に高いのはし明後日かな。揃ったら送ります。あ、ありがとうございます。マジでありがとう。マジでありがとう。ラクダイマジずっと探してたの。どこでも見れる。ちょっとアマプラに入ろうかと思います。私は。
朝配信でもいいんで、朝配信は私が死んじゃう。朝配信は私がね多分死んでる。まだ寝ないけどシリーズ発動ですか？間違いないです、まだ寝ないけどシリーズ発動です。え、カラオケ配信したい、私したいの。歌いたい、歌いたいけど次やる、次のあいつかやりたいね。今何時？いや何時？一応だけでも、いや全然いいよ。52分、おお、ギリギリ。いつかね、あのありがとうございます、カラオケ配信したいね。ってことでスクショタイムいる？スクショタイムする？こんな服でいいんだなって感じだけど、イエーイ。ありがとうございます、本当にかわちい、これ。恥ずかしいね、ありがとうございます。え、それな、めっちゃ細かいよねこれ、すごい、これ本当に。すごい河内、ありがとうございます。イミニレイト、ありがとう、14日ありがとう。ありがとうございます。え、ツアー楽しみ、本当にそれだ、楽しみ。神なき世界の神様活動、わあ何それ、めっちゃ見たい。あ、お疲れね、めいい人が死んだ、わあ見たい、見たい、見たいな、真っ白、ちょっと分からん、見たい、全部見たいになるわ、ダメだわ。ダメだな、とりあえず推しの子見なきゃ。いやー、こちらこそありがとうございます、本当に。最後にね、一曲だけ歌っとく、最後にね、最後だよ、最後だよ。全てが全て私のもの。はい、影響する心歌って、マジ歌う、ちょっとメール打てるんだよな。終わったら、息をする心を歌っとく、いいよ、多分あるから。明日でも、明日ね、明日ちょっとやっとこうか。あったわ、息をする心、一発目で出てきた。時間の許す限りって感じで。あ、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 ちょっと待って、ちょっと待ってくれ、ちょっと待ってくれ、ちょっと待って、ちょっと待ってね、ちょっと待ってね、ちょっと待ってよ。イヤホンが反応してないかもしれない。オッケー、ちょっともう一回やるね。ちょっと待って、多分これで反応したはず、大丈夫大丈夫、これでいけるはず、いけるいける。ごめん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 、あ、あ、あ、いけ、待って、いけてる、ちょっと待って。ちょっと待って、うん。いけてんのか、いけてない、ちょっと待って、いっか、あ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 、私はいけてる、ありがとう。多分いける、多分いける、いけるいけるいける、私のイヤホントラブルが、あ、
あー、このせいか。よいしょ、分かった、オッケー、いけた。いけました、ありがとうございます。真夜中は僕だけの時間だ、もう誰も眠ってしまうがいい、本当の自分でいられて息ができる。太陽が昇った大地には光と影ができてしまって、その境目に立たされた時に息が止まる。ああ夢の中なら自由に振る舞えるのに。ちょっと待って、時間やばかったら言ってくれ。友達と上手にやらなくちゃ、もっと楽しそうに生きなきゃ、そんな意識は捨てたい。 OK。 君と巡り合って、僕は楽になった。普通に息を吸って、普通に吐いて、好きになって肩の力が抜けた。僕は僕のままで変わらなくていいんだ。好きだ好きだ、声に出してみる。君が君が好きだ。ちょっとね、ちょっとあれだね、ちょっと時間やばいけど、100読みできるところにさせてください。いきます。アーヌクリータモリーハイツ広島のりょうくん、ケン、トモ、高雪、あずきなご、ユイナ、ジデマリ、模様星人、マルモール、心拍、ポーコ、アスラ、アオ、アオ、お散歩おじさん、エイター、水の根、ザキヤマ、シラマリスカイ、モンジ、ジャーン、定食、イルジャ、モンデ、モンド、アンディ、カ、ファ、エル、ニーク、ソソ、ヒセ、ヒロセマル、ソウリ、ヒレッタ、ロコ、ケ、HK、タク、ハレパン、ソーダス、イギミミニ、ミニキム、アリンガル、フロート、エスヨシ、キズナ、モエタロ、オーキナ、ご飯、ふくらしたご飯、やす、わさがしたマーク、ユナイテッド、トタン、モッピ、オ、ニュー、ステヒロッピ、ボンジーちゃん、ジー、ジジアス、ユキニャン、フークロ、ヤマンジ、ケイスキ、オコクゾ、ゼータン、トマチ、ケトン、シンカ、イルハン、ウシマダ、ダロー、パピ、グッタース、ヨシミ、ヒラツグ、ブルシチ、ナミ、カキヒコ、アカシャギマサキ、アサクラ、チューチュー、ツニちゃん、ナラニシ、コネコちゃんのお兄様、ジャマンのマーガニ、コガヤ、モック、マッチャン、カイオレンジ、タケダ、天皇、ヨミ、ハル、タカパパ、ギタコさん、ヘルマンジュ、チクワ、ドーナツ、ソッチャン、サンスティフニーさん、ありがとうございました。また次回でお会いしましょう。いけた、いけた、いけたかな。ありがとうございました。また頑張ります。明日もよろしくお願いします。おやすみまた明日、まだ寝ないけどシリーズでございます。おやすみなさい。ありがとうございました。ありがとう。